にお願いいたします。駆け込み乗車はおやめください。ドアに挟まれるなど重大な事故につながる恐れがあります。皆様のご協力をお願いいたします。危険ですので、線路内には絶対に立ち入らないでください。落とし物をされた場合は、電車関連までお知らせください。ドアが閉まります。ご注意ください。
から電車が発車します。揺れる場合がありますのでご注意ください。5番線、ドアが閉まります。ご注意ください。無理なご乗車はおやめください。下り、電車が通過します。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。
ホームをご利用のお客様にお知らせします。列車が到着・通過する際は、必ず黄色い線の内側までお下がりください。無理な場所取りは大変危険です。皆様のご協力をお願いいたします。お客様にお願いいたします。駆け込み乗車はおやめください。ドアに挟まれるなど重大な事故につながる恐れがあります。皆様のご協力をお願いいたします。